オリーブオイルを使用するメリット。心臓の健康。オリーブオイルには、心臓の健康に有益な一家不飽和脂肪が豊富に含まれています。バランスの取れた食事の一部として、オリーブオイルを摂取すると、心臓病のリスクを軽減できます。抗酸化作用。オリーブオイルには、ビタミン E やポリフェノールなどの抗酸化物質が含まれており、体内の炎症や酸化ストレスと戦い、慢性疾患のリスクを軽減します。スキンケア。オリーブオイルは天然の保湿剤で乾燥した肌に潤いを与えるのに最適です。抗炎症作用が刺激を和らげ、抗酸化作用が老化の兆候と戦うのに役立ち、肌を若々しく明るく見せます。ヘアケア。オリーブオイルを頭皮と髪に塗布すると、髪に潤いを与えて、栄養を与え、輝きと強度を促進します。老けや老けの問題を軽減するのにも役立ちます。体重管理。オリーブオイルはカロリーが高いにもかかわらず、適度に摂取すると、体重管理に役立ちます。健康的な脂肪は、満腹感を高め、食欲を抑えるのに役立ち、より適切な量のコントロールにつながります。消化器の健康。オリーブオイルを適度に摂取すると、消化管に潤いを与え、排便が促進され、消化器の健康が促進されます。また、胃炎や潰瘍などの症状の予防、または軽減にも役立ちます。食品の多用途性。オリーブオイルはサラダからロースト野菜、パスタまで様々な料理に風味と深みを与えます。その独特の味は健康上の利点をもたらしながら全体的な料理体系を向上させます。天然の美容製品。オリーブオイルは市販の美容製品の天然代替品として使用でき、潜在的に有害な化学物質への暴露を軽減します。メイク落とし、リップクリーム、キューティクル柔軟剤などとして使用できます。ガーデニングに役立ちます。オリーブオイルはガーデニングの天然の防虫剤として使用できます。水で薄めて植物に散布すると土壌に栄養を与えながら害虫を防ぐことができます。持続可能性。オリーブオイルの生産は水や農薬などの資源が少なくて済むため、一般的に他の植物油よりも持続可能です。オリーブオイルの持続可能な生産をサポートすることは、環境保護の取り組みに貢献します。料理からスキンケア、ガーデニングまで生活の様々な側面にオリーブオイルを取り入れると、数えきれないほどの健康とウェルネスの利点が得られ、あらゆるライフスタイルに価値を加えることができます。